今日も頑張ったね。ここは静かな森の中。焚き火のそばで2匹のココとルルがすやすやと眠っています。火の音と寝息と暖かい夜。ただそれだけの時間があなたを包み込みます。
このぬくもりの中で心と体が優しく溶けていきます。またここで会いましょう。おやすみなさい。